皆さん、こんにちは。非常識な教室経営コンサルタント、高橋貴子です。本日のテーマは、予約がピタッと止まった時に、最初に見直したい3つのポイントということについてお伝えしたいと思います。ビジネスをやってるとですね、いろんなシーンあります。順風満帆にすごくうまくいってる時と、例えば予約がどんどん溜まってても入ってくる時と、それがピタッと止まる時ですね。で、そのピタッと止まるっていう、要因に、いろいろなものが背景に作用する場合もあるんですけれども、対処策としてですね、その止まった時に見直したいチェックポイントですね、それを今日はお伝えして、でそのチェックポイントで自分がどういうふうに対処していくかっていう、その対処法ですね、これも合わせて私の経験を踏まえてお伝えしていきたいというのが本日のテーマになりますので、お付き合いください。それでは本題に入りたいと思います。まずですね、予約がピタッと止まるっていうことを、そもそもこの現象が、予約が入ってきていたっていう経験がないと、その感情になることもないので、まず予約が入ってきてない方は予約を作るところから始めようっていうことにはなってしまうんですが、何かしらこう勢いに乗ったりとか、ご本人の努力が、実ってバババッといきなり予約が入る時ってあるんですよ。でこれっていうのは ある程度まではコントロールできるんですけれども、基本的にそれを選ぶのがお客様のタイミングになるので、ブレ幅とかは出てくるんですね。だけれどもその減り方の減速の度合いが徐々に減っていく減速なのか、ガーンと減るのかは別として、減る時には世の中の事象も多少は絡む。例えば天変地異、大地震があったとか、大雨洪水があってとか、そういうので一瞬こう止まるっていうことはあるかもしれないですけど、比較的物販と違って教室業って、東日本大震災のような長期的に大規模的に日本列島的な物流の混乱まで起こるぐらいの内容になった時には別なんですけど、比較的例えば中国輸入が止まるとかですね、そういうのに比べるとダメージは少ない方なんです、教室事業は。すいません。それでも予約がピタッと止まる時っていうのは必ず原因があって、その原因っていうのがご自身の、過去の自分と今の自分を比較することで、その原因を探ることができるケースが多いです。その時に何を着目したらいいのかっていうと、とても単純な話でですね、数なんですよ。数です。数字ですね。ここを着目すると、その理由と事情が解ける場合が多いです。だから、もうちょっと前提言ってしまうと、そもそも数を把握してない人はこれを原因を追求しようがないっていう話もあるので、やはりある程度の数っていうのは把握しておかないといけないので、どんな数に着目しなきゃいけないのかっていうことをお伝えしていきたいと思います。まずですね、1つ目、これはですね、返信の速度ですね。返信の速度だから時間が短いっていう、早いっていうことですね。これがポイントになるケースがあります。返信の速度なんて関係ないんじゃないって、思う方いらっしゃるかもしれないですけど、数人のクライアントさんを見てきていて、タイミングが悪い人ってやっぱりタイミングが悪いんですよ。どうタイミングが悪いかっていうと、この返信の速度っていうのは制約率の方にかなりこう貢献してくる数字なんですけれども、
人って物を買いたい時の瞬間って一番ボルテージが上がってるんですよね。そのボルテージが上がってる時に問い合わせをした、そこにかぶせるように返信が返ってきた、まだ気持ちが熱いうち、そうするとめでたく成約って、そういうケースが多いんですけど、タイミングが悪い方、要は返信が遅い方ですね、この一番欲しい時に返事が欲しいのに、ここを逃してピーク落ちてきたこの辺りにかぶせるように返事が来るみたいな感じになると、まあいっかってこうだいぶ気持ちが慣れちゃってる時に返信が来たりすると、まあ、成約率が単純に3分の1とか4分の1以下になっちゃうんですよね。でこれが例えば前はすごくよくできてたのに今はできてないっていう要因を調べる時に理解できるものがあるとすると、要は過去の自分と今の自分を比べる時に一つ返信の速度の速さ、これを比べるっていうのが理由になります。で、返信が遅くなる理由って当然あるんですよ。要は、例えば満席がずっと続いててとか、あと他にやらなきゃいけないレシピ作りとかに追われててとかって言って、前はそれもちゃんとお客様を優先しながら返信の速度を早めることができていたのに、できなくなってきているっていう時には成約率が下がることになるので、そういう意味で予約が入りにくくなる、予約が決まりにくくなるっていう、そういう要因が出てきちゃうので、チェックするべきは返信の速度とかレスポンスの速さですね。これをまず一番最初にチェックしたいというのがまず一つ目ですね。で、二つ目が、記事のアップ、それが、そうですね、ブログでもいいし、YouTube でも、まあ、何でもいいんですけど、 Facebook でも何でもいいんですけど、こう割とルーティーンで毎日毎日アップしているものがあるとするじゃないですか。この頻度が下がると、基本的にそのピークで一番うまくいってた時と比べた時に頻度が下がっている場合には、予約が少なくなるケースは結構多いです。はい、例えば毎日ブログを書いていたのに1週間にいっぺんになっちゃったとか、もっと適面な話を言うと毎日書いていたのに3ヶ月お休みしたとかね、いろんな事情があったにしてもですよ、要はできていたことができなくなった時ってその数がどっと減るんですよね。それによって予約がどっと減るっていう感じで、例えばこれがじわりじわり自分が減らしてる時にはあんまり自覚がないんですよ。毎日そうだな、じゃあ1日2回更新してた人がいて、ブログを、それが1日1回になって2日に1遍になって3日に1遍になってっていう風にどんどん減ってった時に、同じように予約が減っていく可能性が高いです。ただまだ若干ラッキーなことに、ブログっていうのは割と積み上げ型なので、過去に書いたブログに人気記事があれば、その記事を目当てに検索で人が来てくれることはまだ救いです。年数が長い方だったら、これ年数が短い方、ブログ始めて3年以内ぐらいの方だとピタッと書くのをやめると、てきめんに予約がガッと落ちますよ。これは本当に、なぜこんな真実を身をもって言えるかっていうと、私が体験してるからなんですよ。起業3年目ですね。家の事情とか、実家の方なんですけど、いろいろありましてですね、皆さんもね、いろいろな事情とかあると思うんですよ。精神的に、ダメージを負うとか、人にはね見せなかったとしてもいろいろ家がガタついててとか、いろんな精神状態で、私起業して初めてブログが書けなくなったっていうか、その精神状態でいい状態の記事を書く自信がなかったんですね。書くのは別に嫌いでもないし、ずっとやってきてたんですけど、要はうちに抱えてるものがドロドロしてるものがあると、そのまんま文章に載っちゃう、文字に載っちゃう感覚があるので、私はそういう時はブログは書かないようにはしてるんですけれども、その時の精神状態を整えるのに非常にこう苦労したんです。書けるところにまで行けなくて、どうしても行けなくて、でブログの更新が1週間にいっぺんやっとできたか、2週間ぐらいとかな、その感じが1ヶ月半続いちゃったんですよ。それまで毎日書いてた人がですよね。そうすると
これはまあちょっと後でも話はするんですけど、その時はそんなに落ちないんですよ、予約って。その結果が出てくるのが3ヶ月後ぐらいなんですよね。追いかけるようにして出てくるのが4月ぐらいに、私それが、その現象に陥っちゃって、7月ですね、その困った事件が起こったのは。それまで予約が止まったことがなかったのに、ピタッとね、一件も入んない1ヶ月っていうのを、生まれてっていうか、生まれてじゃない、そういう事業を起こして初めて予約が入らない1ヶ月っていうのを経験したことがあるんですよ。これはね、今思い出しても油汗が出るぐらいの衝撃と残念さですね、本当に。で、結論としてはブログを書かなかった。これがいろいろこう考えた結果、そうだった時とそうじゃなかった時に一番の違いで起こった大きな要因は、ブログを更新しなかった、もうこれだけなんですよ。だからブログを更新してない時期でも予約が入り続けていたのは、その前に更新してたからなんです。若干成果が出るのにブログとかそうなんですけど、タイムラグがあるんですね。だからいい成果もタイムラグがあります、悪い成果もタイムラグがある。だから調子がいい時に、調子がいいからといってブログを更新しないと2、3ヶ月後に落ちます、予約が。で、これが3年以内の方は特に不安定で、もうやらなかった分だけ顕著に3ヶ月後ぐらいに予約がピタッと止まります。これはね、私以外の私のクライアントさん見てても同じ現象になります。だから特に起業3年間は、まあ、馬車馬のように働けじゃないですけど、更新し続けなくてはいけない。これをやり続けると、その下支えをしてくれる記事がだいぶ増えるので、1週間ぐらい空いたとしてもそこまで大きな影響はなかったりするんですけれども、開業起業当初はこれをですね、ピタッと止めるとてきめんに予約が止まります。で、結果私それでものすごく焦って、まあ、緊縮財政にも入って、飲み会はやめるわ、美容院行くのはやめるわ、スポーツジム解約するわで、もうあれやこれやで ギリギリのところで保ったんですけど、その分、まあ、年末までには持ち直した、要はその1年の収支を見ると、まあこういう状態で来てて、ドーンと予約が下がって、その後こう上げて戻したから、1年を見て、まあその数年の、年末の決算見てもこう右肩上がりであることは間違いなかったんですけど、途中の6ヶ月ですね、落ちる、上がるみたいな。その後上げ幅が3倍ぐらい、いつもの毎年の3倍ぐらいに上げたので、大丈夫だったんですけど、そのゼロの時と、あと、10月ぐらいからですかね、その7月8月9月2ヶ月もう死に物狂いで YouTube を上げるわ、動画を上げるわってものすごい数やって、で10月から12月にかけて79日間ですか、毎日予約が入り続けたんです。だから成果はね、すぐには出ないんですよ。だから何が言いたいかっていうと、調子がいいからといって止めれておくと、そのしっぺ返しは数ヶ月後に来ます。で、調子が悪くても耐えるんです。耐えて耐えて頑張り続けると、数ヶ月後にはちゃんと成果が受け取れるようになるので、そのずれてるのを信じて動けるかが結構大きなポイントになります。ですから予約が止まったりとか落ちたりした時に、一つ考えなきゃいけない次の数字は更新頻度、数ですね。これが減ってないかっていう、このチェックも案外単純で結構大事な話です。で、3つ目ですね。3つ目は、イベントとかレッスンの立ち上げのタイムラグですね。まあ、これも数に若干数が多いか少ないかに、寄与してくるんですけど、私もやっぱ体験会とかセミナーとかそういうもの多いとすごい忙しいんですけれども、やっぱりその分人と出会う機会が増えるので、予約とかもやっぱり多く入ってきていましたね。で、これを、まあ、体がしんどいからといって止めてしまうと、やっぱり新規さんと出会える機会が少なくなっちゃうのと、あとメルマガとか動画だけではやっぱり伝えきれない生の自分の声とか考え方っていうのを伝えることができるのがイベントとか、そういったものなので、その数が減るとやはりてきめんに新規さんが下がりますね。
これも接触頻度の問題だと思います。記事の頻度も接触頻度だし、イベントとかそういうコースレッスンの立ち上げのタイムラグを減らす、半年ずつぐらいに上げてきてたのを1年に変えると、それだけでも出会う人との数が減ってしまうのと、あと飽きられちゃったりとかしていると、その先の継続がなかったりするので、常にフレッシュで新鮮な状態を届け続けるっていうことをするためにも、そのスパンのタイムラグが長いと人はじわじわ減っていったりとかしますね。ホームページのプチリニューアルも、まあ私の場合大きなリニューアルは1年に1度はやってましたけど、半年に1度ぐらい手を入れ続けないと、ホームページしょっちゅう訪れてる人にとっても飽きちゃう、退屈になっちゃう。だからヘッダーとかはよく私デザインとかね変えたりとかよくしてました。なのでそのイベントとかの立ち上げのスパンを短くするっていうことですね。このあたりが予約が減ってきた時、止まってしまった時とかに考えたい3つのポイントなんですね。でさらにもっともっと重要なことを途中で言ったんですけど、もう一回繰り返して言うと、特に頻度計、更新頻度計のものに関してはずれるんですよ。うまくいってる時に頻度下がっちゃうじゃないですか、忙しくなっちゃうから。だけどこれサボると3ヶ月後とかに予約止まったりするんですよ、まだ新しくやったばっかりぐらいの方とかはね。だからものすごく忙しくてもルーティンとしてやってるものは止めてはいけないということなんです。私のように精神的にダメージを受けたからといって止めるっていうのも両方は一緒です。現象的にはただ止まってるだけ、更新が止まっただけっていうのが世の中の人が見える状態になっている。事象は変わらないんです。心が辛かろうが忙しかろうが止まってるっていう現象は変わらないので、それに見合った成果と結果が3ヶ月後に現れるっていう、まあそのあたりですね。ですから数は結構チェックする上では指標としてとても大事な指標なので、普段からその数をやはり意識して動くっていうことが、必要になります。まとめますと、予約がピタッと止まった時に一番最初に見直したい3つのポイントになります。1つ目は、返信の速度、2つ目は、記事アップの更新頻度、3つ目はイベントを立ち上げのタイムラグ。この3つをチェックして、昔の良かった時代の自分と今の自分っていうのを考えるだけでも、見直しポイントが出てくれば、その後回復するケースもありますので、そこを自覚してやられていくといいかなと思います。で、まあ、そもそも本当はそんなことを考えないようにですね、手を止めない、精神状態が悪かろうが仕事が忙しかろうが、何としてでも更新すると決めたものはやり続けるっていうのが安定経営の一つのポイントかなっていうふうに思いますので、そのあたりも合わせてお伝えしていきたいと思います。それでは。